といいねとコメントをしています。ノットマン氏は首脳会談でどんな役割を果たすのでしょうか。核・ミサイル問題、そして何よりも大切な拉致問題が前進するよう、しっかりと大統領とすり合わせを行い、米朝首脳会談の成功を